これははい。食べたことないチキンなんですよ。ああ、そうなんですか。だからこれ見てください。はい。油がもう全部下に。油がそう全部下に中にご飯入れたまま回してるから。美味しそうですよね。食べてみましょう。はい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日の最後の撮影です。はい。最後の。 요 판이 되게 뜨거우니까 조심해서すごいいいです。こんな感じです。おー。しかも10時に食べるご飯じゃないでしょ。ほら今ね。美味しそう。なんかケンタッキーみたいな感じです。でもなんか焼いてないから揚げてないから、揚げてないじゃんだから食べて、食べてみてこれ。うわすごいな。そう後半まで入ってるね。いただきます。ありがとうございます。いや美味しそうじゃん。美味しそう。いただきます。 합리적으로 얘기하잖아. 그래서 막아서 계속 나가니까 탑다를 걸려는 12를 받으면 사람인데. 그러니까 토요일가 좀 토요일 출근 아니다. 結構鶏肉好きなんですよ。一番好きな料理鶏肉なんですよ。これ早く食べてみて。味染み込んでます。皮と一緒に食べた方がいいかもしれないね。味出てる。 나 유일하게 온리원 남한상에서 왔어요. 다만 우리에게 1년에 5만 불씩 줘가면서 どうでしょう。 아메리칸 스쿨을 보냈어. 여자랑 놀려고 그냥 같이 가자고 그냥 같이 おいしい。美味しいよね。これ大根 대만 이게 학교 다니고 로컬 학교를 これ何？のソース、ヤンニョムソースっていう感じでつけて、これはヤンニョムと塩、マスタード。また。じゃあヤンニョムチキンにもできるってこと？そうそうそう。 근데 아까 신부이잖아. 내가 해줬으니까 헬시잖아 이거. 내가 헬스다네. 단팥. 오프라인 쪽보다는 원래 오프라인 플레이어였으니까 一緒に食べて美味しいよ。 日本だったら夜焼き鳥とか食べたくなるけど、こっちの方がヘルシーでいいですね。 위에서 이렇게 딱 해가지고 이렇게 이렇게 하면 움직이는 사람 있잖아. 韓国にも焼き鳥あるの？ あるある。タコッチ。 ああ。 너무 이게 지키는 선이 있어요. 사장님 하시는 거 너 넘어오지 마. 나 이게 있어갖고 全然こっちの方がいいじゃんね。 그래서 味変もできるから飽きないんじゃない？そうそうそう。 추천 한번 하라니까. 나보다 10살 많은 형들 정도 되는 것 같아. 어떻게 대표로서 韓国っていいですよね。こういう그룹을 ソースとか出してくれるじゃないですか。 日本出してくれないからなんか気まずいんですよね。塩くださいとか味が足りないなと思った時に。あ、そう？ うん。 그러니까 그러면 답없어. せっかく作っていただいたのに 재미없는 거 그런 게 ちょっと味足りないみたいな感じの態度になっちゃうわけじゃないですか。全然食べれる。美味しい。今度食べてみたい。美味しいよこれ。もち米もち米。ちょっともちもちする。もち米だから。
야, これ美味しいよこれ。足。 두알 봤는데 내가. ありがとうございますこういうチキン久しぶりに食べるね私も。はいつもやっぱ唐揚げみたいなケンタッキーみたいない、はそういうのばっかり食べてい、ケンタッキーよりも脂っこくなくてていいよね。さっぱりっていうか、やっぱ罪悪感ないよね。ないですねこれこっちに入れてよ。大丈夫です。 커피만 하면은 食べない？お腹いっぱい？お米美味しいんだけど。お米美味しいですか？やっぱニンニクが効いてうまいですね。먹을 수 있잖아요. 그럴 거면은 2人前とかないこれ。 여름이니까 한 번에 あ、そうなの？ 그게 아니고 계속 이야기를 충분히 하면은 まあでも一人でこれ1個目にちょうどいいですよね。 맨날 가면 내가 10秒お腹いっぱいになりますもんね。そうそう。결과가 あったかいうちの骨取りやすいですもんね、肉。明日楽しみですね。ようやく最終日。そうですね。悲しいね。 오프라인 뛰는 動画ではね、いつも見ていただければいつでも僕に会えるんで。そうですね。食べてみてください。ニンニク食べてください。これですか？ちょっといやいやこれは臭くならない。信じて食べて。本当本当。これなんですか？なんかうねんって言うんだけど、体にいいやつだよ。日本語でわかんないな。これいやこれ本当臭くならないから信じて本当。 아부리에서 いただきます。柔らかくて絶対臭くならないから。なんかじゃがいもみたい。 그래서 일하는 거 일하서 아프면 놀면서 아프면 낫지. 그렇지 않잖아. これ美味しいよねお米が。もちもちしていい。癖になりますね。ということでどうでした？私このチャンネルで初めてこのチキン紹介した。あ、そうなんですか。初めてだったんですか。 장작구이っていう전기구이 장작구이っていうんだけど 완전クイーン。美味しい。 명동に行くとこれグリルで焼いてるとこがあってということで、まあ、ビール飲んでくださいね。今日お疲れ様でした。本当にまあちょっと長い一日だったんですけど、今日9時からスタートして今何時？10時20分、ホテルに帰って寝ましょう。お疲れ様でした。